こんにちは。今日はビジネスで成功するためには第3回なぜビジネスで成功するために食の知識が必要かになっての回になります。なぜビジネスを成功させるために食の知識が必要だと思いますか。一見食べることと、ビジネス全然関係ないように思えると思うんですけど、よくよく考えてみると、ビジネスで成功されている方っていうのは、こうエネルギッシュな感じで、こう体や見た目からこうエネルギーが溢れているような、感じを受けないでしょうか。何事をやるにもこの体の中に燃料があふれてないと、行動をやる気にならないと思うので、食の知識を確かにつけて、栄養をとってそれをちゃんと吸収されるような仕方で栄養をとらないと、エネルギーには変わらないので、そのためにエネルギッシュな人間になるために食の知識を、つけましょうが大事ですという。それが今回の講義になります。健康の知識として一番大事なのが3つあるんですけど、洗浄、洗浄栄養、バランス。健康のためには洗浄栄養バランスっていうのが必要で、バランスだけで取れてても、栄養や洗浄ができてなければ、全くダメですし、栄養だけ取っても洗浄ができてなければ、全くダメですし、ので、順番として洗浄栄養バランスの順番で、ちゃんとクリアしていく必要があります。洗浄というのはその、悪いものを食べてそれが体の中に残ったものになっているとこの腸が悪いもの、食べ物でこう埋まっている便で埋まっちゃってる状態になってますので、この吸収するひだがあってもそこを塞いじゃってる状態のところにさらに、食べ物が来たとしてもこの食べ物に含まれる毒素を分解できませんので、この分解できずにそこからまた、逆流してしまうという現象が起こってしまうんです。せっかく、食べ物を食べてもその逆流してしまうと、全く体に吸収されないので逆に体が悪くなってしまいます。まあ、例として、経験がある方はあると思いますが、トイレが詰まった時にこうさらにこう水を流した時にトイレが溢れてこうトイレが、うんこまみれになってしまった経験がある方もいないでしょうか。それと同じことが、洗浄をしてない状態で栄養を取った場合に起きてしまいます。こう腸が、便で詰まっているのにそこに毒素を分解前の栄養食品が流れてきたとしても分解されないので、せっかく取った食品も分解されないまま毒素を持ったまま逆流してしまいまして、その毒素が血管の中に広がって悪影響を及ぼしてしまいます。それを防ぐために